ドラフト候補が中日に行きたくないのは本当か？実際にプロ入りを目指すアマチュア選手や、アマチュアチームの関係者は中日に対してどんな印象を持っているのだろうか。現場で取材してみると、以下のような声が聞かれた。ルーキーや若手の選手がどんどん使われていて、結果も残しているように見えます。若い選手が多いチームという印象です。大野雄大選手や柳雄也選手、高橋宏斗選手など、いいピッチャーが多いイメージが強いです。打線が弱いと言われていますが、自分はピッチャーなので、本拠地で、ホームランが出づらいことは、有利な環境なのかなと思います。自分の中では中日といえば、以前に所属していた谷重元信さんや荒木正弘さん、井端弘和さんといった守備が上手い選手のイメージが強いです。逆に、今は打てなくて苦しんでいるので、打てばアピールができるのかなと思います。10月26日のドラフト会議本番を控えているだけに、なかなか本音では話しづらい時期であることは否定できないが、球団に対して、ネガティブな意見は聞かれなかった。立浪監督のイメージについて聞いても、正直よくわからない、という声が多く、批判的な報道を、そこまで気にしている選手も見当たらなかった。西尾則文。一位指名見ればわかる。小笠原と柳は中日ならすぐ試合出られるから良かったみたいなニュアンスのこと言ってたからな。まあ今は絶望しかないけど。元はといえば西尾が夏に中日入団拒否が出るかもって記事出したのが発端やろ。まあさすがに来年の途中か来年いっぱいで辞めるからな。入って一軍で経験積めるのはありやね。アンケ取りに行くようなことか。すっかりメディアのおもちゃにされてなんか哀れだな。アジア大から大量指名すればむしろ大学より楽まであるぞ。野手なんてほとんどポジション空いてるからチャンスはあるからねー。なぜチャンスがあるか？育てられないからだ。高校や大学の進路でも強豪校で二軍に塩漬けされるより、中堅チームのエースになりたいって人は少なくないやろうし。ドラフト候補生、立浪監督の印象？よくわからないですね。これ入ってから絶望するパターンやろ。中日に有望株は言ってほしくないなぁ。他の球団より高確率で潰されそうやし、俺が中日を変えるとか活躍したらレギュラーとかみんな考えてるんやろうが1年したら現実わかるやろ。米食べられないけどええんか。ご視聴、ありがとうございました。チャンネル登録、高評価も、よろしくお願いします。他の動画もぜひ、ご覧いただけると嬉しいです。